おはようございます。沖縄滞在3日目の朝です。ついに台風の暴風域に入りました。遅くとも夜には沖縄本島に上陸するとのことです。食堂へ行ってみました。すごい風が吹いてますよね。そんな中、軽く朝食をいただきました。ごちそうさまでした。早速ですが、沖縄そばを食べに行きますよ。沖縄、今日が3日目、台風2号、沖縄に接近してきて影響出てますけど、安全に楽しみたいと思います。やってきましたのはこちらの蕎麦屋よしこさんです。蕎麦屋よしこさんは美ら海水族館から車で2、30分の距離です。沖縄そば、とても楽しみですね。お邪魔します。この日は私が一番乗りです。奥の席に行きましょう。本当ね、台風すごいですよね。はい。よいしょ。ミックスそばとジューシーを注文しました。来ましたよ。ジューシーとミックスそば。これはすごいボリュームですよ。いただきます。美味しいです。上にいっぱい乗っかって出てけ。麺も美味しいです。そう聞いてます。やろうか。美味しいですね。簡単に取れる。ジューシー。焼きますみたい。これまた美味しいです。手びち行ってみよう。手びちでかい。かぶっていこうか。とても美味しいです。ごちそうさまでした。よしこさんで沖縄そば食べてきました。もう腹いっぱい。久しぶりにもう腹パンクしとや。あんだけボリュームあるとは思えへんかったな。手びちとソーキと三枚肉とあんなフルコンボあんねんな。すごい感動した。言うてほんですぐここなんやけど今出てもうほんまに30秒ぐらい。直線距離で350メートルほどの移動でした。大菓子御殿来ました。はい。続いてやってきたのはお菓子御殿の名護店です。ここでお土産を買おうと思います。種類が多いので本当に悩みました。結局定番の紅芋タルトを購入しました。ここにはイートインスペースがありました。ということは食べますよね。食後のデザートに最高ですね。いただきます。とても美味しいですよ。ごちそうさまでした。お菓子御殿を後にします。まあまあ腹パンパンやわ。雨も強くなってきてるしね。でも行けるところ行ってみましょう。安全なとこね。安全なとこ。名護十字路。名護十字路来てます。朝折れそうやなこれ。風が強いですね。傘が反り返るわ。やってきました。名護の金粉が始まる。とにかくでかい。一周しようか。とりあえずでかいね。ほんま肘も泣いてるし。
ね。このガジュマルにはキジムナーが12匹住むと言われているそうです。高さ19メートル、推定樹齢300年、国の天然記念物にもなっています。どんだけすごいか分かるかなこれな。貧糞とは邪気や魔物の侵入を防ぐ塀や壁のことだそうです。そろそろ帰るか。貧糞ガジュマルを後にします。おかしくなって帰ろう。なんか市場やっていきますか。こちらの中村製菓さんで甘いものを買いたいと思います。こんにちは。シュークリーム一つ。この滑らかプリンも一つもらえます？それです。すみません。はい、ありがとうございます。これ珍瓶ももらおうかな。これ食ったことない。これ沖縄のお菓子ですよね。はい、そうですよね。楽しみだ。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。中村製菓さんで沖縄のなんか珍瓶っていうやつ最後に見かけて、これも食うとかんな思って、これと滑らかプリンと、ほんでシュークリーム、これねちょっとホテルで帰ってから食べようと思います。楽しみ。この珍瓶もよう見つけた。最後に見つけた。今よう降ってますわ。はい、雨が結構降ってます。ホテル帰ります。雨降れもっと降れ。ホテルに帰ってきました。相変わらず風が強いです。明日これ暴風やと思うんですよ。帰れるかなこれ。どうなるのか不安です。あかんかったらこっちにスライドしますわ。帰る日明日飛行機飛ぶか。本当に不安です。ちょっと腹減ってきた。なんか食べに行こうかな。雨風がさらに強くなりました。本意じゃないけどコンビニで弁当を買っていきたいと思います。ホテルブエナビスタは隣接するコンビニの店舗とつながってます。なので雨に濡れずに買い物に行けます。ロースカツだ。これ珍しいな。最後の1個黒糖メロンパン。今コンビニで買ってきた晩飯ね。味しみ特製ロースカツ丼。炒めうまそう。はい、いきますね。いただきます。まず端っこからいこうか。これちょっと待って、このまま食えるんちゃうやっけ。こないなってんやな。知らなんだわ。こないなってんや。これ知らんと、これでいただきます。ガツンやで。びっくりするよねんな、これ。一人で笑うとるわ、ほんまもう。明日大阪帰れるか分からんちゅうねんな。こうやな、多分。これしかないわな。これは多分正解ないわ。じゃあ、いただきます。美味しかったです。ごちそうさま。ちょっと見たってください。昼、名護行った時にね、中村製菓いうとこで買ってきたんやけど、ちょっと食べよう、後で。かかりつけ医の先生見たらもう発狂するやろな、これ。さっき何からいくか。この3つ。プラス、これがね、こいつ。黒糖メロンパン。昔、金ちゃんのあれで、どれから順番食べるか、1、2、3、4、どれやと思いますどれ、今これ手かけたからこれ一番やけど、これが一番やけど、珍瓶ね。沖縄のお菓子らしいですわ、これね。ちょっと昼1本食うたんやけど、こんな感じ。あんこ入ってる。小豆大好きや。うまい。黒糖やからやっぱもう沖縄っぽいですね。なんか残り3つどれや思います？シュークリームかプリンかパンか。2番目これシュークリームいきます。いただきますよ。いただきますよ。2番目はシュークリームが正解でしたね。もうパンパンやなからな。基本美味しいしか言われへんからうまい。さあ次どっちが正解かな。どれにしようかな。ぶっとこいてぶっとこいてぶっぶっぶ。おい
これちょっとはっきり言って今の段階で結構腹いっぱいだから明日の朝食うとか言うたら怒るわなどれや言うてねこれさね最後これやからね順番決まりましたね。一つ目はこれチンビンね沖縄のお菓子で2番目がシュークリーム3番目がコンビニのメロンパンこれねちょっと結構あるんやけどちょっといただこうかちょっとね思いっきりなんか黒糖の、匂いしてる、黒糖の匂いやすごい匂いちょっと半分割ってみようかってなこんなんさ中入ってるなこれちょっと待てよちょっと目悪いからもう全体がもう黒糖や、いただくわ側なあんまメロンパンどこほんで黒糖が強すぎてもうほんまちょっとこのクリームいってみるわなこんなお菓子あるわなんとこの後10分以上の長回しで GoPro の電源が落ちていました。カメラが止まっていることに気づかずにこの調子でずっと話しかけていました。中身なこの味だ肝心の部分が映っていなくて本当にすいません。やるせない思いでいっぱいです。食べちゃう映ってなかった食べて本当にすいません。だね皆様の旅の参考になりましたら幸いです。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録をお願いいたします。それではまたお会いしましょう。